未来の岡山を偵察しに来た私。街はすっかり様子が変わっていた。だけど両親からもらったこの古い地図をたどると、変わってしまったものもたくさんあったけど、昔のまま変わらないものもたくさんありました。この町岡山は過去と今が一緒に暮らしています。